どうかしたのか。みんなあんたのことを話してたけど。俺を外しやがったんだよ。え、誰が。全員だ。待て、最初から詳しく聞かせてくれ。わかった、説明しよう。今回捕まったのはドーバのピーター、ゲオルグ・ワイゼ、そしてヘラルト、通称フロストと呼ばれてるやつだ。何ヶ月もお尋ね者になってたクズどもだ。やっと捕まって処刑の準備が進んでる。かなりの規模だ。遠くから大勢の人が見に来るだろう。それはあんたにとっていいことだろう。そうだな、俺が処刑するってんならな。ラッタイの処刑を執行するのはあんたの役目だろう。そうだ、ただの役目じゃない、権利だ。クビになるわけじゃない、ただ公衆代を貸し付けるだけだよ。たとよ。じゃあ処刑は誰が。クッテンバークからわざわざハインツという処刑人がやってくる。でかい見せ物だって言ってな。俺が処刑に失敗したことがあるか。いつも一発で首を落としてる。領主が首吊りを長引かせたいなら何分でも殺さずに吊るしたままにしておいた。手っ取り早く終わらせたいって時は一発で仕留めてきた。ずっと務めを果たしてきたんだ。今さら追い出すというのか。何かできることはあるのか。何も、領主たちが決めたことだからな。大規模な処刑が行われると聞きました。いかにも我々の町の誉れ高き催しになるだろうな。何年先までも語り継がれるはずだ。首を切られる奴らはこの辺りでは一番のお尋ね者でならず者だよ。ドーバのピーター、ゲオルグ・ワイス、そしてフロストのヘラルトだ。何をしたんです。むしろしなかったことは何ですか。だな、この国全域で騒動を引き起こしている。ドーバのピーターとは誰なんですか。財産を失った貴族だ。何ヶ月間も行商を強盗している。それだけ。初めはな。しかしだんだんと奴の一味は血に酔い始めた。追っ手の軍隊を皆殺しにしたのだよ。もはや言い逃れはできんな。ヘラルトはどういう人物ですか。奴は常に氷のように冷酷なのでフロストと呼ばれている。あのことがあるまでは。私は仕事上多くの殺人犯や凶悪犯を見てきたが、あれは悪魔だ。なぜ。人間の泣き叫ぶ声を聞いた時だけ笑みを浮かべるそうだ。あの獣は楽しみのためだけに殺しているんだよ。捕まえた時やつはろうそく、漁師の腕で作られたろうそくを握っていた。縁起がいいからだそうだ。ひどい。ワイスについては身元がどこなのか全く分かっていない。だがこの男こそが殺人の起源だとまで噂されている。目撃者は一切残さない。怪しまれるぐらいなら村人全員を皆殺しにする道を選ぶ男だ。助言を頼む。あいつらが何をしたのか分かったか。黒の長所はどうだ。ああ。では調べたことを話してくれ。それから考えていこう。いいか、俺は助言できるかもしれんが、お前には黒の長所から必要な情報を正確に持ってきてほしいんだ。どの処刑人にも自己流のやり方がある。あの野郎もいろいろとやり方を考えているに違いない。ピーターは多くの殺人を犯した。それでも貴族は貴族だ。首を切られる。そうだろうな。罪は大きいがそれでも貴族だ。尊厳ある死が選ばれるんだろう。ゲオルグは血に飢えた男だ。その陰には死体の山が見え隠れしてる。奴は尊厳ある死には値しない。縄に長時間吊るされることになる。殺人犯にはそれがお似合いだ。筋が通ってるな。ヘラルトはまさに悪魔の使いだ。奴の所業を聞いたらどんな極悪人でも真っ青になると思う。拷問にはたっぷりと時間をかけるはず。奴は殺してくれとすがるだろう。俺の読みが正しければまずは肉を削ぐことから始めるはず。ああ、そうかもな。そうなっても仕方ない。必要なことは全部揃ったか。全ての可能性は考えた。他にも考えることはないだろう。それで計画は。一撃で首を跳ね落とす。処刑人にとって最大の自慢だ。だからこそその件は技物である必要があるし、カミソリのように鋭くなければならん。なるほどな。でもどうやって剣に近づくんだ。簡単にはいかないだろうが、処刑人にとって剣は一番大切な道具だ。肉を削ぐということはできるだけ殺さずに長く苦しませるということだ。じゃあ刑を開始してすぐにヘラルトを殺したら。処刑人は赤っ恥だろうな。
でもそうさせるにはどうすれば。わからん。処刑人の技量によって左右される。経験を積んだ者は出血量が多くない箇所から始める。脇腹いいね。クッテンバーグの処刑人は間違いなく経験者だ。だな。つかみバサミのような特殊な道具は使うんだ。で、肉をそがれた罪人は傷の手当てを受ける。拷問を続けられるようだ。いいところで縄が切れたりすれば処刑人にとって耐え難い不名誉になる。見ている者はそれを神のおぼし召だと思うし、場合によっては受刑者が解放されてしまう。私は我が魂をあなたの御手に委ねます。主イエス・キリストの御名の